すごい泣いてる。大丈夫か。黙っててね。ご飯作ってくるからね。おはよう。遊ぶか。ちょっと待ってね。そろそろ帰ってくるかな、いくら。おかえりー。お尻ちぎれるぞ。お散歩行く？行くか。うん。準備しようかな。ごめん、俺も手洗ってみない。二足歩行になってた。イルカだっていくら歩くか。うん、わかるんだ。わかるね。すごいすごい。歩きたいって言ったら歩きたい感じ出したから。なんかそうだね。ヘロヘロだね。お昼の歌作った。まだやんの？すごいね。すごい。ちゃんといくよ。ちゃんと気づいてたね。パスするよ。聞こえないふりするのこうやって。かわいい。ねえ、聞こえないふりしてるよね、絶対これ。いくら、ハウスするよ。ハウスは？ハウス。ハウス。いくら、ハウスして。聞こえないふりしてるでしょ。ダメだよ、いくら。ハウスしてご飯食べよう。ハウスしてご飯食べる人。ご飯に反応してるな。
クらしい。いくらかわいいな。おやすみいくら。明日ね。おやすみおやすみ。また明日ね。